さん、おはようさん、おはようんちゃん、なんでやねん、風船ピューピュー、おはよう、おはよう、はかの、おしゃるしゃん、おはよう、風船ピューピュー、お仕事行ってきます、行ってらっしゃい。風船ピューピュー、おはよう、好きなんですかの、こちらこそ。風船ピューピュー、おはよう、おはよう、さんちゃん、おはよう、ひょーい。おはよう、おはよう、おはよう、お目覚めいかが？グググググ。おはよう、サンフランシスコ。お、なんかいっぱいついてるじゃん。絵文字が、おはよう。ああ、すごい！あ、名前が、あ、絵文字になってるのね。あ、面白い。おはよう、おはよう、おはよう。いっぱいおはよう、はかの。おはよう、さんちゃん。100万リットルの。涙頭の中でビロって中ぐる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 バブルブクブク。あ、オーラムルさんはちょっと変わってないです。ペコリゴン、おはよう。はい、昨日はスヌケで竜とそばかすの姫を見てきました。あの2回目だったんです。だけどまた号泣でもう何回泣くなって感じですね。カロンは今日は天気悪い。カノン天気見てない。まだ今日の天気どんなか。静かですね外は。おはよう。ミミ泣かないんだよねセミ。こちらおはよう。のんちゃん大好きだ大好きだ、君が大好きだ、僕は全力で走る。おはよう、おはようございます。バブルブクブク、風船ピューピュー、おはようさんちゃん、今日も配信ありがとう。こちらこそ。もう文字で送る。ちょっちょっとね、遅刻を失礼いたしました。はい、2回目も号泣。反応かなんか。お、何感が抜けないんですか、大丈夫ですか。めちゃ難しい感じやん。ピピピエン、お目覚めいかが、グググググ。あれ ?2 回目グググググ。すーちゃん、彼のなんか、今回、席がね、やっぱみんなが、真ん中ら辺で見れるようにって言って前後で座ったんですね。でだから見えなかったです、顔が顔が見えなかった。お目覚めいかあれどこだ初回と2回目で印象変わった。ああカノンはまあそんな大きくは変わってないけど、絵とかあの映像の絵とかが細かくやっぱ見れたかなって思います。そうそうそう、やっぱさ2回目だから次何が来るかってのは知ってるじゃん。そうだからなんか映像とかであこんなに細かく映像描かれてたんだっていうのも驚いたし、なんかちょっと細部まで見れたんじゃないかなと思いますね。はい、おはようバブルブクブク、おしゃるしゃん、おはよう。雷が近づいてあそう昨日さカノン夕立にあの振られましてはい、すごいザーザーでしたね。雷もゴロゴロでおしゃれましゃんがゴロだ、ありがとうございます。50巻と感じありがとうございます。よう分かったな、初見詐欺しようって。もうね全然初見じゃないね。なんだよね、おはよう。100万リットルの涙を流してうう100万リットル。課題でも泣いてますか。あーもう諦めムードです。倦怠感だるい感じ。あそうだね、倦怠感は聞いたことあるや。確かに倦怠感って読むのあれね。なるほど、さんちゃん号泣していたら涙が枯れちゃうかな。倦怠感、皆さん教えてくださりありがとうございます。竜とそばかすの姫2回も見たくなるよね。そうそう、なんか見たいとも思うし、あの見てほしいなってすごい思ってたので、すぬけのみんなにも。はい、そうだから一緒に、まあね、みんなが行くのにカノンが行かないのもなんかちょっと寂しいじゃないですか一緒に行ってそれもみんな見てもらえてよかったです。おはよう。映像ねすっごい綺麗。あとやっぱ会場も違ったからね、それもちょっと違ったかなって感じ。見たところが試写会の時とはね違いましたから。バブルブクブク、おはよう。やほまる、おはよう。2回目も
で細かく見れる。そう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 、おはよう、あのんちゃんだって、どうも、ゆうなちといえば、おはよう、曲だよね。おはようございます。映画での泣き顔を人に見られるのは恥ずかしくない、だから自分は映画を一人でしか行かないです。まあ暗いからね、みんな映画に集中してれば見られないんでね。はい、もうボロ泣きですからオラウタン、これはオラウタン、オラマルです。オラマル、雨の中をアンブレラ、映画見て高知県に行きたくなり梅まんじゅうを食べたくなりました。おーおー、ゆうなちに振られた、みれいちゃんは映画好きだからいいけど、あなちゃんが寝なかったくらいだからすごい映画と伝わる。そうそうあなちゃん寝ちゃうってなんでやねんっていうね。元気ですか、元気があれば何でもできる。123ちゃん、おはこんばんにやとろう、おはよう、はじめれちゃん、おとといの公演楽しかったです、だってありがとう、カノンも楽しかったです、センキューバブルブークブーク、あ最近初見ですって言ってない、あさすなんでもう言わなくていいんだよ、基本言わなくていいことなんだけどな、初見詐欺が多いですからね。県大会ね、県大、近大、今日は山口近大教。ポップコーンはあのキャラメルとあの何だったっけ、あのさキャラメルと プレッツェルみたいな名前の忘れちゃったやつが入ってるやつ、あれが好きであれにしました。おはよう、ケンチェリーのアンケマのこと、うん、カロンちゃん、イルチに振られ、俺はミキちゃんに振られちゃったろう、なんでイヤホン見つかった、4日ぶりの発見、それは嬉しいね、よかったよかった。おはよう、53ちゃん完了ありがとうございます。見つけ、あの探し物が見つかった時の心のなんかほっていうかさ、嬉しいよね。はい、今日は人間ドックに行ってきます。あ、じゃあ何も食べれない日ですか。おはよんちゃん、なんでやねん、みねちゃんとあなんちゃんも見に、そうそう行ってみたい、バブルブック、食べれないのはピエンですよね。はい、カノンはピエンだと思います。2日のおフェスティバル公演当選したんだけど、4回も C さんあちゃんかなだって、わっどうかな、さあそれはどうかな、僕もそばかすの姫見ましたよ、だってありがとうございます、嬉しいな、なんかこう同じあの映画とかをなんか共有、ね、できるっていうのもね嬉しいですよね。レンタルまで我慢しましたって、おお我慢派、おお金曜ロードショーとかでもやりそう、なんか結構幅広い世代に見てもらえる映画じゃないですか、だからあのなんか近いうちにありそうだなとはカノンも思ってるんですけど、はい、それを待たず皆さん見に行ってくださいね。あらな、無理しない名作です。はい、オラマラビカートポーズ、おはよう、ミハンなので映画館で作品のオリジナルドリンクを飲みました。なんのあれなんですか、ジュートそばかすの姫のドリンクなんてありましたか、なんかあのハニーレモンソーダなんかあるじゃないですか、誰だっけ ラウールさんの映画のやつは見つけたんですけど、映画もテレビも動物ものに弱くて泣きそうになる、動物ものね、前ワンちゃんのがやってたね、自由研究見ました、あれは何ですか、冷やしてるの、冷やして露天とかそういうやつ、露天なんか沸点はあれだ、熱い方だから分かんないけど、露天とかそういうのの研究ですか、ちょっと何のあれで、あれ研究なんでしょう、オランピアノの上に、そうです、ピアノの上を陣取ってます。おはよう、おは
はいよ、50目覚め。ありがとう。おはよう、バブルブクブク。ライブは一人でも行ける。ファミレスも一人だけ。映画は一人じゃない。そうなの？カノン行ってみた、行ったことはないんですけど、行ってみたいなって思いますね。一人でも。スヌーケで映画、帰りに食事、お食事は行かなかったですね。T シャツの種類を増やすため買い。昨日は、やっぱ最近カノンお洋服を買っていただいたんですね。そうなので昨日はやめときました。すぬちゃんがなんか見てたかもしれない。でもカノンはやめときましたやめときました。そういえば最近カノンの話題がないでその話題に触れたくないのかな。だって皆さん意地悪なんだから。おしゃれしありがとうございます。おはこんばんちは。ぜひ劇場で見ることをおすすめ。細かい映像も表現もすごいし音もいい映画です。やっぱ歌がね入ってくる映画だからすごい大きい音で聞くと迫力もまた違うし、やっぱ聞いてほしいなって、劇場で聞いてほしいなって思います。危険ですが読めましたか。だってなんでやねん。おはよう、おしゃるしゃん。いいレッツドセンターで長良き眺めでした。だっておお、良き良き良き眺め、良き良き錦帯橋はとっても有名なアーチ型の橋です。おお、哲学なんですか。金を7日のいいフェスを見てサンちゃんのお腹を折ったのじゃやーめてください。お腹は7日そう、27は急だったんでやばいって思ったけど、でもまあまあまあ普通ぐらいでしたね。お腹はジムにちょうどその前の日とその日に行ってたのでまあまあまあ普通ぐらいではい行くことができました。ポップコーンキャラメルは邪道、甘すぎて食べ、美味しかったよ。昨日はサイン会の配信でみのさんに心をえぐられる一言を言われました。なんて言われたんですか。今日起きるのがちょっと遅くなって、タナちゃんのご飯をまだあげられてないのでコメント打つの邪魔する邪魔してきますか。僕のご飯はあって、私のご飯は、私のご飯はあって、映画館は一番後ろで見る派です。カノンは真ん中の通路を挟んだ次とかその辺真ん中ら辺が好きです。あんまり前だと首がもう痛くなる恐れがあるかなと思って、後ろだとちょっと遠いかなっていうカノンの勝手なねあれで真ん中ら辺をいつもは撮ってるんですけど、テロップは竜とそばかすの姫おすすめ映画ですにする。おお、そうしようそうしよう、考えてもらっちゃってる竜とそばかすの姫よいしょ、ダメだ、オッケーオッケーオッケー、そうそう27ね。おはよう、おしゃべしゃん。風船ピュピュ。ありがとうございます。おはよう。そういえば今日、劇場に行きますか？今日？なんでですか？なんでですか？なんでだろう？そうね。今日は、劇場には行かないですが、
いかないですが、あれですね、 YouTube の配信が18時30分からあるので、今日の予定はそんな感じです。18時30分から YouTube 配信が、何をやるのかはカノンは分からないんですけれども何をやるのかちょっとカノンは全然ご存知ないんですけれども、やっぱなんか新しい情報いっぱいみたいな感じで書かれていたので、ちょっと青空も出るのかなと期待しつつ見ようと思っております。カノンは全然わからないので何をやるか何をやるか皆さんもわからないと思うんですけど、カノンも同じようにわからないので、とりあえず見ましょう。皆さんおはようんちゃん、なんでやねん、おしゃおしゃありがとうございます。バブルブクブク、押した押した、押されて押された、金曜ロードショーはショートバージョンになる。そうなの？あ、そうなんだ。全部カノン見れたと思っとったけど、そうなの？だるまちゃんが来るんだ、ありがとうございます。今日のお腹いっぱいスペシャル、そうそうそう、それそれ。 YouTube ね、バブルブクブク、おはよう。サンキちゃん勝手に宣伝大使みたいな感じで言うと、そばかすの姫を配信で宣伝を始めにすれば、だって最初に毎回、いやでもやっぱ社会に行かせていただいたんでね、こうやって多くの方にね見てほしいなって、はいね、っていうか素敵なね作品なので伝えていきたいなと思いまして、おはよう。もっとレアル、わからないです、ラウル、ええラウルさん、えジャニーズの方だよね、スノーマンのお腹すいたようで、そこでしょ、わあ風船がいっぱい飛んでる、おはよう。今日蒸し暑いです。おお、あちちあちち、ゆず味のジュース、竜とそばかす姫のオリジナルドリンク、聞いてない聞いてない、のののののの、あったあった、飲みたかったよ、おはよう。バブルブクブク、おはよう。聞いてない、どの液体がどれくらいの温度で凍り始める自由研究、シャーベット、あああそういうことね。じゃあ、あれじゃん、あんまり間違ってないね、凍る、ロって、あれどれぐらいの温度で凍るかでしょう、ロテじゃなかったっけ、ないやばい、すごい、なんだっけ、なんかあったよね、映画館で見る特別でポップコーン食べた、本当に夏休みの自由研究、沢田カロンちゃんについて研究、果たして研究結果はどうなるのか教えてくださいねぜひおはよう、なのかなのか、おお、ダジャレだ、おはよう。歌がキーパーソンになる作品は好きなんで、おお、マクロスシリーズとかロボットものだけど、うんうんうん、そうなんだ、歌ね、いいですよね、おはよう。リアンちゃん31日のファンクラブ限定のチーム E にマキコ支配に、あし、司会人さんの Q&A で出るようだね。そうですね、そうそう、発表されてましたね。そう、頑張って、リカちゃん、リカちゃん頑張って、おはよう、おはよう、おお、あれ、おはよう、リカハートポーズ、おはようございます、おはよう。僕は映画館は前から2列目か3列目に座るのは大画面を目の前で見たい、おー、迫力を感じたいんですね。8月5日の公演もやっぱり、あ、外れだ、やっぱり8月も公演足らない、リカちゃんの最終ベルが見たい、だって当たらないか、当たりますように、うん。竜のエンドロールで大好きなピアニストの渡辺俊介さんの名前があって嬉しかった、あ、本当ですか、よく見てらっしゃって、カノンはエンドロールはこう絵を見たりとかしてあってますね、はい、絵を見ちゃってて、
あーこんなシーンもあったなって見てて、あんまり右は見れてなかったんですけど、あとバンドリンとシグレ、シグレのドラムのピエール、あやっぱ有名な方がね何人も携わってたってことですよね。どうしようね、映画館に行くと左右どちらのドリンクホルダーを使うか悩む悩みますか、そこですか。カノンは、カノンは右かな、右のホルダーを使います。昔映画って1回の料金で朝から晩まで居座れたの知ってる、知らない、えどういうこと、DMM でカロンちゃん、みずきちゃん、リカちゃん、おなかちゃん、ああ楽してくださいおはよう、邪魔するの諦めて目の前でふてねしてる、かわいいぞ、だっていいな、かわいいな、そんなふてねだなんてかわいいぞ。199日連続ありがとう、ああすごい、明日で200日、おお、なんかまた節目で、あと365でしょ、だから100、あれ165、あと165日、お、ちょっとまだ長いですね、長いですけど、まあいつも通り配信してれば来ると思います。はい、ありがとうございます、皆さんたくさん見に来てくれて。ヤコファミリーの夏休みの宿題はデュートそばかすの姫を見て感想を沢田先生に提出、お待ってるぞ、提出提出待ってるぞ。あーカノンは今日は劇場には行かないんですが、そうなんです、カノンは行かないんです、公開あるか分かんないです、分からないです、ミュージックビデオが公開されるのか分からないです、好きも決まってないから取り合いになるから、前の上映をスタンバイするから欲しいなってる、え、どういうこと、ずっと見れるの、思い、まだわからない、本当に知らない、本当に知らない、あ、昨日本当に知らない、そう、昨日お名前を聞いたよ昨日ね、あのなんかなんだっけ、 YouTube でたまたまあのルーちゃんさんサインをしてる時をたまたま見たんですよ、お名前を聞いた気がします一番最初だった気がします、聞き間違いじゃなければ、うーん、アイリーはいろんなレーンに行ってるの見てますよって言われた、やっぱり遠く会話、遠く会隣のレーンは最悪でした最悪です、バブルブクブク、おはよう、トーク会の発表あるかな、わからないね、でもそうだよね、まだ発表されてないもんね、最近情報統制しっかりして、何も知らん、オーブン何も知らん、いつも秘密って言って喋らんのにそれだけ話してくれるってことはちょっと期待したのにな、だって何も知らんから喋った何も知らん、今の映画レンタルはネット配信だから便利、うん、あの借りてこなくていいってことね、しっかりクイッチありがとうございます、風船ピュピュ、後ろのピアノとかギターは、弾けるけど最近やってないです、後ろピアノとかギター本物の話だよね、そうギターは今出張中ですね、下に、はい、そんな取材者会は宣伝も兼ねてるが、そうそうそう、皆さんにね、一人でも多くの皆さんに、ね、届けますように頑張ります、おちゃるちゃん仕事行ってきます、頑張ってね、バイト、ではご飯をあげるね、また後の後ほど、バイチャバイチャ、知らない人が聞いてたら超演女優の方かなって欲しいなっちゃう、あ、カノンが、カノンは一切出演してないんです、はい、おはよう、もーちゃんの定型文もそれも、もう一生愛しますはなかなかのものですね、さんちゃんも、もーもー一生愛します、愛しますって、おはよう、さんちゃん、おはようございます、赤ちゃんルーム経由できました、あーどうもどうも、
どうもどうもどうも、おはようございます。ソロテンっていうのはカノンちゃんに教えられたこの言葉一生忘れるな。エロテンって言うよね。あ、間違ってない。そう、自由研究ね。あ、じゃあ、皆さんにちょっと自由研究の宿題をします。はい、ヤッコファミリーの皆さん、みんな聞いてください。はい、相田カノン先生から皆さんに宿題出します。今年の夏休みのヤッコファミリーの宿題は、自由研究の課題は、テーマ沢田カノンです。ぜひぜひ沢田カノンについて研究して、はい、宿題を提出してください。自由研究してください。よろしくお願いしますね。ビッグハートポーズ、おしゃれさん、オラマルと一緒にビッグハートポーズ。マイコさん、あ、そうね、リカちゃんに変更になって大丈夫かな。仕事行ってきます。いってらっしゃい、頑張ってね。おはよう。ミクロのショールームでの公演当たれのおまじないは9割当選するらしい。なんでカノンとは全然当たらないみたいなんですよ。でもカノンはやり続けますね。当たってほしいからね。どこかな。おはよう。あれ、この間のビアグレープ公演の終わりの写真が公式ツイッターに上がってて、カノンちゃん怒った顔してたの、なんで。髪触れに行ったからだよ。それは嘘で、カノンは何の意味はありませんでした。あれはね、意味はなくて、ただただいろんな顔をしてみ、映ってやろうって思って、いろんな顔をしてたら、あれが使っていただけたって感じです。おはよう。竜とそばかすの姫は小説もある。映画を見てすぬちゃんの読書感想文にしたらいい。ああ、いいかもね。読書感想文あるのかな、やったのかな。映画昔は入れ替え制じゃなかった、欲しいな。入れ替え制、シネマ、ああそうなんだね。見えしないように腹巻きして寝てる。寝てない。おはよう。毛布を、分厚い毛布をかぶって寝てます。涼しい部屋で。おはよう。あの欄干のない平たい橋、水没、え、なんて読むんだこれは。やばいやばいやばい。言うらしい、増水の時壊れないためみたいな。逆に、おはよう。劇場、あ、シャシャ、劇場には行かない、イコールオンライン出演かな、わからないですね。おはよう。レインボースター、ありがとうございます。星だよ。道の半分ここまで来て、まだまだと思うのか。まだまだですね。でも200日はその通り、歌詞の通りって感じです。新曲のあの頃の気分見つけたの、ステージ披露は間違いないけど、なんか書いてあったんだっけ、書いてなかったんだっけ、わからないです。この人と、とりあえずミュージックビデオが終わってるよ。何、アロンちゃんのディーディーチックブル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 、僕のお兄ちゃん、あお兄さんがいらっしゃった。あ、初耳学です。そうなんですね、お兄さんが、あ、なるほど。何回も見えたよ。だから1回目は普通に見て、2回目以降は気持ちよく寝てました。音楽を聴きながらとか、そういう感じでね、音を聴きながら。では仕事行ってまいるさ、行ってまいるさ、ファイトー、ファイティーン、レッツゴー。今日は新曲初披露でお腹いっぱいになるんでしょうか、わからないです。映画館は行く前にスマホで座席指定してから行きます。そうですね、そういう感じです。ひた出張中。ラッパ練習中。ラッパ練習中なんですか。ラッパはね、練習はしてないです。ラッパパッパカパー。今週最後に行ってきます。お、月末頑張って、あとちょっと。おはよう、よんちゃん、なんでやねん。うしゃるしゃん、この頃おいしさの占いが上位じゃないから伝えにくい。今日はいて座がね、多分1位だったんですよ。それ以降は見れてないんですけど、いて座がいい時はカノンはあまり良くないんです。はい、
逆に言ってたか悪い時は分からんがいいんです。はい、押し出がね、いいんです。おはよう、おはよう。人のに宿題出す前に自分の課題を終わらせてください。だって、ああ、もうごもっともなんですけど、頑張って皆さん沢田カロについて研究してください。じゃあそれをあの素抜けでちょっとあの見たら、あの反応に素抜けで採点じゃないけど何見てちょっと賞を贈ろうかなとか、なんかいろいろ思ったんですけど、ぜひ皆さん自由研究提出頑張ってください。カウントかな、ありがとうございます。なっちゃってポーズ。仕事の夏休みなんてありませんがどうする。それはちょっとお仕事頑張ってください。はい、今日はプロレスの姫星の日なんだ。あれ、ゆきちゃんプロレスね。そうですね、ゆきさん、そうだよ。プロレスかのは詳しくないけど応援しております。梅干しの日、梅干しは最近はお弁当に入ってたら食べるぐらいですかね。なんか一時期すごい蜂蜜梅にハマってた時があって、もうずっと蜂蜜梅が家の冷蔵庫に入ってるってことがありましたね。かのんちゃんの研究イコール食べ物日記、食べ物日記でもいいし、オラマルもポーズしてました。オラマルも、じゃあポーズ。今日も一日になりますように。おはよう。自由研究する時間がありません。そしたらもうやることを優先してください。おはよう、バブルブクブク。研究結果 DD 大丈夫ですという時の目が笑ってない。ディディー先生、サヒットされた、ありがとうございます。バラの花サワダさん、観察日記は先月今日の好きなところとして提出済みです。おお、早いけん、おはよい提出ありがとうございます。咲いた咲いたバラの花、ありがとうございます。裸のについて大量の研究論文が届いたら先生の採点も大変大変ですね。おにぎりもらってきたけど、カロンのおにぎり自由研究でもいいでしょうかだっておにぎり、おにぎり、今日は鮭は絶対ありますね。鮭と梅と言いたいがあんまり出ないらしいので、鮭と昆布です。おはよう。課題提出わかりました。これまで作った動画全部つなげます。おー、おー、おはよう。 SK48 12周年目の朝ですね。だって、うん、中継、あれ、初見さんでいいかな、ビギナーさんだけ。ありがとうございます。愛知県出身17歳のさんちゃんことかなでる音とか言ってそうでかのんです。ペコリゴン。はい、朝はパンパンパパン。さんちゃんはタコのかぶり物をしてテンションを高く歌い、美味しいものをたくさん食べてお腹グーグー鳴らします。お、研究結果ですか。研究結果、ショールームを通じてカノンちゃんを観察してる時間は相当なものだと思いますよね。確かに、はい、観察されておりますよ。映画みたいに僕も四国から東京まで高速バス移動したこと、そうなの、ほんと、どうでしたか、どうでしたかって、どうでしたか。青空なんて無事一生楽しいな、じゃあ何も言えないですね。何も言えない。はい。ラッパ練習中は、まゆゆさん。そうなんですか？おはよう。お牛座が良くないとき、その下に牛座が来るんで頑張ってください。はい、頑張ります。頑張ります。バブルブクブク。夏バテ予防には梅干しはいいと聞く。確かにね。塩分とか取れるからかな。酸っぱいからね、美味しいよね、夏食べると。なんだっけ、冷麺とかにも入ったりするよね。最近名古屋駅の梅干し店が行列になってる。おお、本当ですか、梅干し店。カノン様 DT4 って公言してるからありがたいって書いた、欲しいそう、 DD でもいいです。カノンのことを忘れないでいてくれればいいです。先生、宿題の提出期限は4年後の今日までですね。だって、もういつでも大丈夫。
絶対みんな出さないね、そうやって言ったらね。ペコリンがつん、噛んじゃう噛んじゃう、ペコリ、ペコリン、ペコリン、ペコリンって言いましたよ、プリキュアのキャラクターに。ち、シャケとコンボ当たる、すごい当たったー、やー、衣装、衣装、もう皆さん気になることがいっぱいだと思いますが、可能は何も言いません。梅干しにはクエン酸、疲労回復があるからクエン酸、あ、あ、ほんほん、クエン酸、クエン酸、クエン酸、なんだっけこれ、クエン酸、クエン酸じゃないのよ、ででんでん、あ、おばあま失礼、 CM のメロディーがすごいよぎっちゃった。やっこめし、ハッシュタグやっこめし、バイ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 ガシ準備中、それは困るな、絶対みんな出さない、そう絶対みんな出さないですね。おはよう、このアバターの子が清水翔太さん審査委員長のオーディションで16位残ってるので、エールお願いします、頑張ってください。すごいね、何歌うのってこと、清水翔太さん、花束の代わりにでしょ、清水翔太さんです。メロディーを抱きしめる代わりにこの声を、絶対に口を、もうダメですよ、もうチャック。ジムガムしていた時サプリはクエン酸もよく使ってる、クエン酸、クエン酸、クエ、青空買った、もうミュージックビデオはロケとか行ったのかなとか、衣装どうなのかなとかめっちゃ気になってる、何も言わん、クエン酸はクエン、クエンのクエンのクエ、あーん、チェムニョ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 、ざっくりスポーティーな感じ、何も言いません。シャールシャン、スヌケでも梅干しは作らないのかな、そんな楽しみもあってもいいですよ。だってあのね、スヌケではらっきょうを作ったんですよ、とりあえず、はいね、らっきょう、ちょっと今らっきょう、らっきょうの消費って難しいですね、はい、過去には配信で口を滑らせてフライングで話をしてしまったメンバーもいたようだけど、まあね、こんだけ秘密が、秘密って言ってもなんだろうね、秘密を、まあ、わからないですねわからないですね、さあカノンさん、クエンさん、クエンさんじゃないよ、カノンさん初見です、なんでやねん、クエンさん、クエンさんちゃん、ほほえみのポジティブシンキング知ってる、あ、知ってます、本気バージョンで歌ってほしいね、ね、ちょいちょい歌ってたね、ほほえのポジ、ポジティブシンキング、しょっぱいのは苦手ですか、しょっぱい、しょっぱい、権利とか関係なかったらかのんちゃんにベルの歌、ちょっと歌詞が分かんない、ありがとう、伝えておきます、はい、頑張ってください、本当に16人って結構すごいよね、だってたくさんいるでしょ、参加してる方頑張ってください、ファイト、はい、らっきょう余ってます大量に作っちゃったもん、ディップで紹介されるスイートポテト美味しそう、あの、みずきちゃんに教えてあげないと、過去にはまだ発表されてない新公演をバラしてしまった先輩もいる、それはもう大事件、事件だわ、そういう感じで、はい、じゃあ今日はポエンのポジティブシンキングが出たので追いついてきちゃったしね、はい、なので歌うと思います、追いついちゃったよ、ポジティブ、正体隠して歌う、こうやってララライラライ、やまない、なんもない、ララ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 って言うかの、なんか消えてもの出してないや、あとなんかあって、あー、ね、そういう感じあ、行ってき
皆さんコロナね、はい、気をつけてください。迷う仕事目前、ネガティブシンキングダメです、ポジティブシンキングでいきましょう。おはよう。じゃあこれラッキョってニックネームにしましょうか。え、かわいいじゃんラッキョ。太陽、あー、いたいんじゃない、あれこの、見たいの混ざってきちゃった、声を出さずに言った。さんちゃん大事なことを、それもひそかなんか言いそうですか、やばいじゃないですか、そんなことは言わないですよ。ポジティブマイク、よいしょ、そう、夜遊びのボーカルの方も出られてて、いくらさん、なんとかリラさん、ちょっとだけ、のポポポ歌うぜ。朝ごはんは、朝ごはんはね、あれ朝ごはんはあのパンをちょびっと食べました。指差し行きません、してないですよ、してないですよ、健全健全。ポッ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 、声出るかな、頑張って歌います。あー、よいしょ、音量チェックします。あ、間違えた、声が出るか不安ですが、とりあえずカーテンを、これぐらいで OK です。あ、みなさん、初見さん、ありがとうございます。愛知県出身17歳のおさんちゃんこと、奏でる音と書いてサワルカノンです。あ、あ、じゃあ歌いますね。お、なんかいっぱいおはようだって。おはよう、みんな、あ、歌いました、大丈夫 OK。 あ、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 お、お、お、希望よ、私を連れてて、さあ未来のどこかへ、そっと目を閉じているから、手を引っ張り真っ暗の道案内してよ、地図なんか当てにしないさ、明日を信じてるんだ、悲しみの後はいつだってもう一度微笑みが踊るまで、ポジティブシンキング、家族や友達にさえ相談できないような雨雲が空を覆って、悩むことも時々ある、私のためを思って腫れ物に触るように、いろいろな人が気遣い、少しずつ孤独になるよ、心の窓はシャッター閉め切って、体にこもってしまうけど、考えたほんの数
少し変えよう。光よ地面照らしてよ、そう今いるこの場所、行き止まりじゃないよ、前を向いて、いくつもの道が広がってるだろう。ため息をついちゃダメ、よじ登るより他の道を探せばいい、楽な方を歩き出そう。肩の力を抜いたら見えるはず、どんな生き方をしたって目指している、そのゴールは同じさ。連れてってさ、未来のどこかへ、そっと目を閉じているから、手を引っ張り真っ暗な道案内してよ。地図なんか当てにしないさ、明日を信じてるんだ。悲しみの後はいつだってもう一度微笑みが戻る。のののもありがとうございます。はい、ありがとうございます、はい、じゃあせっかくつけたからもう一曲なんか歌って終わりにしようと思います。朝っぽい曲。あ、確かに今日ちょっとね、そんなだあのゆっくりはしてられないんだけど、急いで決めていただければ。マジ鳥肌だった。マジ本当にそんな、え、ありがとうございます。それはそれはそれはもう全然そんなことないよ。はい、あと1曲こっち、メイドドアップ365日の紙飛行機。了解、歌えるかなあ驚かの思いも歌えません。
った。では365日の紙飛行機にしたいと思います。あ、未来とも未来とは1秒が。
サンデスタイムに行きたいと思います。はい、ありがとうございます。皆さん聞いていただきありがとうございます。お、お、あくびが出そう、出ちゃった。それでは今日もサンデスタイム張り切って登場。あ、なんか違う。皆さんなんか違うよ。ランキングがさ、あ、ちょっと今日はやっぱりコロナがやっぱりね、やっぱ落ち着いてほしいという思いを込めて、皆さん今一度コロナのあれを気持ちね、コロナ対策気を引き締めて頑張ろうということで。あれでもさ、あ、コロナ対策ソングが流したかったのに、あ、すいません。ピッチソーダでいきましょう。ピッチソーダでいきましょう。流したかったのに流せなかったなんやねんっていう話ですね。はい、それではなんか表示が変わりました。ショールームの13位からサンデスタイム張り切って登場。ランキングと変わったのか。よし、13位サンです、ありがとうございます。12位サンです、ありがとうございます。11位サンです、アットマークファミリー、イエーイ、ありがとうございます。10位サンです、アットマークエッグファミリー、ありがとうございます。9位サンです、ありがとうございます。8位サンです、ありがとうございます。7位サンです、ありがとうございます。6位サンです、ありがとうございます。5位サンです、アットマークエッグファミリー、超ありがとうございます。4位サンです、アットマークエッグファミリー、あ、デデイ、ありがとうございます。そして3位サンです、アットマークエッグファミリー、 DD なんでやれん、サンです、ありがとうございます。そして2位サンです、アットマークエッグファミリー、まろまろ、ありがとうございます。そして今日の第1位はドルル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 サンです、アットマークエッグファミリー、ネットリー、ありがとうございます。そして今日の85位タッコさんはサンです、おめでとうございます。あなたもぜひエッグファミリーになっちゃってくださいね。バキュン。はい、ということで、はい、ということで今日も皆さん配信を見てくださりありがとうございました。今日は延べ人数で3618人の方が見てくださったので350円の貯金をしたいと思います。オーラ先生チョキマールさん100円、200円、300円、セロボサコじゃないかい、え、ボサコじゃない、え、350円、あ、いつもよりボサじゃない、はい、350円チョキマしました。皆さんお耳に気をつけて、せーの、ヒット上映中でございます。ぜひ皆さん見てください。耳がジャラジャラうるさい、キャー、フォローしました、ありがとう。少しでも気になってくださった方はぜひここのハートをピンクにしてフォローよろしくお願いします。それでは今日もこの辺でまたこやね、バイバーイ、今日もありがとうございました。たんたん来るでね、ありがとう、元気でね、今日一日をお送りくださいませ。またね、素敵な一日を送ってね。 YouTube、 あ、そう、18時30分からぜひ皆さん YouTube 配信見ようね。カナも何やるか分かんないけど楽しみに見たいと思います。バイバーイ。
ゃんちゃん